はい、こんにちは、ペストでございます。転職期、続きやっていきたいと思います。で、ですね、まずちょっと留守番ちょっと後にしましょうか。で、前回ちょっと申し上げてましたように、こちらをね攻めていきたいと思います。で、順序を間違えるとね、ちょっと兵力があれになってしまうんで、まずここをね抑えたいんですけど、まあ誰に取らせるかですよね。まあ順序的に言うと元近さんになるのかな。こっちはマガラさんでもいいんですけどね。まあ、ここをとりあえず、たるみを抑えてから、逃げ込んだ方へって行きましょうか。うん、ここだと4秒出てくるんで、はい、これで行きたいと思います。もう3体。で、1,2,3,4 5部隊ですね。こっちも3人全員で行きます。よいしょ。1,2,3 と1,2,3,4,5 と1,2,3出たいんでね。クキさんはちょっとタンマ、そうですね、彼もちょっとついてくレベルだけにしときましょう。あ、まだ入んない。3人張り付いてからね。ここはね、いないから大丈夫。いないというか、いるけど兵がないからね。そうですね、マガラさんちょっと南方に行きましょうか。はい、これで OK。 海当たるのが大変ですよね。あ、こっちからも行こうか。まあ、単数はね余裕あるんで、
退却するかでね、また変わってくるとは思うんですけど。さあ、貼り付きの準備だけしといて。種子島城か。ここだね。ということは行かないとダメになっちゃったね。行きましょう。久喜さんも退却ね。30なんで、まあ、そんなにね、深刻なあれではないですよね。で、風間さんもどっかのタイミングで鉄砲隊に変えちゃいたいですね。いけんのか。さあ、ここは選び方を間違えるとちょっと大変。ああ、大砲か。やめてやめて。マガラさんに焼きさせよう。この人ももしかして大砲持ってる？あ、持ってる。あんまりくっつきたくはないな。あー、いかんいかんいかん。おー、よしよし。こっちは、あ、持ってないね。わー、よかった。おー、やめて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 。東雪さん、なんてこと。ああ、壊れた。よし。
大砲の弱点はね、壊れることですよね。もう大変なことしてくれたな。混乱ばっかりしてる。早すぎる。突き抜けれないな。ああ、やっとですね。さんと2部隊は行きましょうね。マセキさん下がります。結構ね、戦力があるよね。
ああ、失敗してる。ああ、ダメだ。わわわ。
ケニオさん待ちですね。あ、パターンあるからね、全然間に合っちゃうんですけどね。ちょっとこっちへ。154ですね。あー、じゃあはい、篠原さん、これは何て読むんでしたっけね。あらら、来ないで、はい、お帰りくださいと。あとは春日山城のね、ちょっとあれだけ施しだけして終わりましょうか。はい、ではですね、ここで終わりたいんですけどね、私ね、大切なこと忘れてましたね。攻めれないんですよ。同盟してるから。なので、まあ、本陣は、ともかくとして、まあ、一旦、岐阜イベントも何にもやってないんですけどね。まあ、いいか。今回は、こっちに散らばってるね、メンバーを関東の方に引き寄せてからっていう形になりますね。それをまたちょっと次回やっていきたいと思いますんで、お楽しみにしといていただきたいと思います。もしかしたらちょっと次回軍備で終わっちゃうかもしれませんけどね。そうなった時はちょっと申し訳ありませんけど、ご了承いただきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。さよなら。